お待たせをいたしました。まもなく19池袋駅発車いたします。ご乗車になりましてお待ちください。成増まで各駅と参ります。3番線ドアが閉まります。ご注意ください。
止列として快速空港池袋行きの待ち合わせをいたします。3番線ドアが閉まります。
急行池袋行きをご利用のお客様は、降りましょう。階段、行札ホームでお待ちください。式を出ますと、和光市終点池袋順に停まります。お乗り間違いのないようにご注意ください。急行元町中華街行きをご利用のお客様は、降りましたホーム3番線でお待ちください。ご乗車の列車は19池袋行きです。10時43分の発車です。ご電時間が参りますので、ご乗車までお待ちください。ご乗車いたしました。まもなく準急池袋駅発車いたします。ご乗車になりましてお待ちください。なりますまで各駅に停まります。
をご利用のお客様はお乗り換えです。ご乗車の列車は19池袋駅です。和光市の次は成増に停まります。10時54分の車です。ご電車が参りますので、ご乗車のままでお待ちください。通行いたします昭和8区から西空区までの各駅をご利用のお客様は、降り口の向かい側、ちょうど進むなどの各駅停車、逆行きをご利用ください。
到着ホームは両側のホームです。お乗り口は右側です。お忘れ物なさり十分ご注意ください。
小説上でしたら、まもなく終点の池袋です。到着ホームは4番5番ホームです。お出口は右側です。お出口など今一度ご確認ください。本日もご利用いただきまして、誠にありがとうございました。